エスタディオ・デル・マルタンガルで行われる本日のゲームです。この時間は湘南対川崎、こちらの一戦をお楽しみいただきます。こちら今日の昼間の天候は晴れです。予報通りすっきりとした空の下デーゲームが行われます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。湘南がこの試合は 3-6-1 のシステムで立ち上がり臨んできました。そうですね、3バックですとボランチやサイドハーフが下がって、まあ、最終ラインに入ることによって守備を厚くすることができますよね。そのあたりの連携や戦術理解がないと難しいシステムになってしまいますよね。まあ、攻撃時はトップ下2枚がワイドに開く動きでサイドをカバーすることが大事になってきますよね。はい、特徴でもあるワントップもキーになりますね。はい、そこも重要なんですね。そうですね、この場合ですと、はい、トゥーシャドウがセカンドトップ的な役割を果たしていますからね。ワントップの選手は前線かき回してのスペースを作る動きと、裏へ飛び出す動きを意識してプレーする必要がありますよね。はい、今ファーストハーフが始まりました。湘南対川崎、エキシビションマッチをお届けしてまいります。まずはこのゲームの入り方ですよね。はい、立ち上がりをしっかりと組み立てていかないと展開できなかったりミスが出たりとかしますから ね。自分たちのペースに持っていくための入り方を意識することが大事ですよね。では立ち上がり見てまいります。縦へのボール、小塚、シミッチへ、ジェジエウ、大きくサイドチェンジ、チェックを受けますが動じません。いいプレッシャーです。湘南一旦クリアで落ち着かせます。上り里スルーパス、ここで丁寧にコントロール、中で味方の選手が待っている、ボールが上がる、レアンドロ・ダミアン、お互いの意図完璧というヘッドでしたが決まりませんでした。最後崩されましたよね、突破されて、すぐに守りきれてないですよね。名護、高橋、ミユキへ、裏のスペースを狙う、この位置で受ける、中に合わせてくるか、三幸へ、バラダ、バラダへ、石原に渡る、谷口、レアンドロ・ダミアンへ、家永へ、パスでつないで攻め込んでいきます。川崎、ウェリントン、さあここでカウンター、バラダ、ウェリントン、どうする、チャンスだ、抜けてくる、ウェリントンからのクロスボール、石原、プレッシャー、ルーズボール。今日のゲーム両チームまずこの立ち上がりは北澤さんどうご覧になりますか。まあ、今の段階で仕掛けていくのか、あるいは相手の出方を伺うのか、まだわからないですけどね。序盤ですのでじっくりそのバランスを見極めていってほしいですね。サイドのスペースへ走らせる、中央へ、さあどこに出してくる、スピードアップしたいとこだったんですけどもね。ジェジエウ、
川崎としては先ほどから前線の選手が積極的に下がってきますよね。そうですか。ここまで下がってくるのはどういう意図、狙いがあるんでしょうか。まずこの下がったことによって相手中央のディフェンスを引っ張ることができますよね。ウェディントン、チャンスンゲー、これを拾いたい川崎。中は枚数います。上げる、頭、ウェリントン、素晴らしいポジショニングでした。いつの間にか中に2枚3枚入ってきますからね、侮れませんね。ジョアン・シミッチ、谷口、前半17分を経過、まだこの前半スコアに動きは見られません。杉岡、一旦戻します。大岩、岡本、また中央へ、アーチのようなパス、サイドのスペースを使いますが通りませんでした。レアンドロ・ダミア、サイドを使う、中上げる、そのままキーパーが抑えました。高橋、杉岡、三幸へ、高橋、石原、バラダ、石原、大きく縦へ、ここでファールがありました。高橋、名古屋、家永、谷口、小塚へ、大きくサイドチェンジ、大岩、岡本、ボールを下げてリズムを作るか、三幸へ、谷口、小塚へ、家永へ、裏のスペースを狙う、シュート、ショートですね。中央へヘディング、ピンポイントで合わせてきます。まあ、サイドを、ね、うまく使った攻撃なんですけども、ボールの出所、そして決定的なシーンを作り出すこのゴール前のマーク、この辺をしっかりフォローしていかなければいけませんよね。川崎、チャンスを迎えたシーンがありました。三幸、
上り里、ここは読んでいました。またファウルか。上り里、シミッチへ、三幸、杉岡、三幸へ、左側上がる、名古屋、バラダ、名古屋、バラダへ、冷静に一旦戻ります。ゆるく狙ったボール、ボールはクリア。さあ左へ預けて上がる、チョン・ソンリョン、三幸へ、石原へ、家永、右サイドへ振って柔らかいボール、石原、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。スコアはまだ0対0ですが、両チームともにシュートが多いという印象です。どちらもシュートまではいってるんですけどもね、もう最後決められないんですよね。まあ、喉から手が出るほど先制点が欲しい両チームですよね。ここは間合いを取る、脇坂へ打つか、ここでファールがありました。たまらず行ってしまいましたね。バラダ、今のファールは注意だけで済んだようですね。そうですね、まだ時間があるので慎重に行きたいところでしょうね。来た、先制、素晴らしいプレーでしたよね。直接決めてきます。この辺をきっちり決めてくるっていうね、チームにとっても監督にとっても非常に頼りになりますよね。川崎、先制ゴールが決まりました。1対0、とにかく点が動きましたので、はい、ここからさらにヒートアップしていくんじゃないでしょうかね。そうですね、脇坂、上り里、脇坂へ、ジェジエウ、山根、シミッチへ、小塚へ、小塚へ、山根、一旦間合いを取る、家永へのボール、これはチャンスだ。湘南、ここクリアで難を逃れます。ジェジエウ、小塚へ、脇坂へ、これもファールですもんね。ここで前半の45分が終了しました。結果前半1対0。さあ前半いかがでしたか。湘南としては攻守のバランスを取りながら試合を進めてたんですけど、中盤で一瞬の隙を突かれましたね。
ただまだ1点差ですから、それほど慌てることはないと思いますけどね。湘南対川崎、それでは引き続きゲームをお楽しみください。さあ後半スタートです。湘南としては早めにペースをつかんでいくためにも、この立ち上がりをどう過ごすか重要になってきますよね。そうですね。これはつながりません。大岩、バラダ、岡本、バラダへ、バラダ、三幸へ、三幸へ、名古屋、バラダ、さあウェリントン、さあ左サイドへ、脇坂、谷口、長いパスがつながります。ジェジエウ、シミッチへ、小塚へ、素早いパスで攻め上がっていきます。レアンドロ・ダミアンから家永、通るのかこのパス、さあ行くのか、強引でも行くのか、どうだ、クロス直接行ってしまいました。石原、バラダ、大岩、谷口、ジェジエウ、谷口、脇坂へ、山根、小塚へ、脇坂へ、小塚へ、上り里、小塚へ、山根、また中央へ、小塚へ、脇坂へ、湘南、ここまで全体で見てもまだシュート数が少ないですね。そうですね、スコアも1点差ですからね、もっと積極的に打っていってもいいんじゃないでしょうかね。後半始まってからまだ間もないので、主導権を握る意味でもシュートで終わることを大事にしたいですよね。小塚、奪います。谷口、石原、大岩、三幸へ、名古屋、ウェリントンへ、ふわっとしたボール、中に入れる、川崎、先ほどから中央に人数をしっかりかけて守ってますね。そうですね、中に人数を揃えてクロスを跳ね返そうという意図だと思いますけどもね、はい、あとは大事なのはこぼれ球を相手に拾われないようにすることですよね、大きくクリアするか味方につなげる意識を持つかが重要になってきますよね。その差が大きいんでしょうね。そうなんですよね。三幸、バラダ、北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。湘南としては当然ね、追いつきたいところなんですけどもね、あまり雑なプレーをすると逆にやられる危険性もありますからね。川崎、堅いディフェンス、湘南としてはこのやり方を続けていけばいいと思いますね。はい、積極的に行きたいですね。大岩、名古屋、右サイド上がっていく、三幸へ、チャンスになる、山根、
ウェリントン、ここは奪います。さあ左へ預けてサイドを使います。バラダ、谷口、危ないシーンでしたがここはクリアの対応。湘南、ここで選手を変えます。どうする、シュート、チャンス完了、クリア。このピンチをなんとか脱します。スペースを狙う石原、クロスを上げる、ここ拾って次につなげたい川崎。プレスからボールがこぼれる、杉岡、中央へ、クリア。このピンチをなんとか出します。右サイド上がっていく、上がる、止めた、川崎、ここは大きくクリア。危険なシーンでした。バラダ対応します。杉岡、石原、石原へ、三幸へ、サイドへ、川崎、あわやというシーンでしたがここはしのぎます。高橋、三幸へ、石原、三幸へ、高橋、また中央へ、三幸へ、石原、チャンスを演出できるか、三幸へ、さあどうする、このまま終われるかっていうようなね攻撃でしたけどもね。川崎、最終ラインまでボールを下げる、谷口、シュミッチへ、ゆるく狙ったボール、石原、これ仕掛けるか、いいプレッシャー、湘南、ここでファウルをもらいます。およそ30メートルというところです。決めれば同点に追いつく絶好のチャンスです。来た、頭で来た、湘南同点のチャンスでしたがこれはゴールならず。決まってればね決定的なシーンですよこれ。湘南入ってもおかしくない決定的なシーンがありました。脇坂、長いボール縦へ、家長から中、ちょっと小さい、失点してしまうと非常に厳しくなりますからね。ディフェンス集中してますよね。長いボールを送ります。チャレンジはしません、後ろに流す、上り坂、脇坂へ、プレッシャー、石原、湘南、なかなか思うようにいかないようにも見えますね。あと1回2回あるかのチャンスですからね、仕掛けなきゃいけない状況ですよね。これはいいとこまで行ったんですけどもね。
ただまだ時間残ってますから、ここは一旦落ち着きたいところでしょうね。抜けた、差し込む、来たか、シュート、うわー、いやー、ファインセーブです。そうですね、よくキャッチしましたよね。川崎、決定的とも言えるチャンスのシーンがありました。バラダ、三幸へロングフィードで狙う、中央、ツーゾーン、これはディフェンス陣が焦った形になりました。しかし惜しいシーンです。湘南ベンチに動きがあります。2人の選手を入れ替えます。脇坂、エルユヌシ、つなげたいですね、これね、サイドを使います。バラダ、時間かけずに攻めたいですよね。湘南、もうシュート、山根、川崎、ここは時間を使います。シミッチへ、谷口、谷口から大きく縦へ、高橋、プレスからボールがこぼれる、ジョアン・シュミッチ、ここはファールです。クリアです。ここで終了を告げる長い笛、1対0、湘南1点差に泣きました。結局前半のゴールが決勝点。北澤さん、試合の総括をお願いします。湘南としては後半で取り返すタイミングが何回かあったはずなんですよね。ただ結局そのチャンスを生かせなかった、非常にもったいなかったですし、今後の課題になるでしょうね。そうですね、そろそろ放送時間もなくなってきました。本日の試合は北澤豪さんを解説にお招きしてお送りいたしました。本日はありがとうございました。ありがとうございました。湘南、結局前半の失点を取り戻せず敗れています。